皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター科講師の竹澤でございます。今回はちょっと雑談っぽい感じで、ギターの種類について皆様にお話しさせていただこうかなと思います。ギターの種類。なんでこんな話をしようかと思ったかといいますと、今までこうたくさんコメントをいただく中で、ちょっとこう不思議な質問もやっぱりちらほらとこう見受けられるわけですよ。どんな質問かといいますと、例えるならば、クラシックギターとアコギの違いは何ですかとか、レスポールとエレキギターの違いは何ですかとか、そんな感じの質問でしょうか。これまた別の言い方をすると、この質問って、サンマと魚の違いは何ですかとか、シクラメンと花の違いは何ですかとか、チャーハンと料理の違いは何ですかみたいな感じで、少しこう、うんみたいな感じの、少しまといない質問になってしまうんですよ。でも意外とそんな感じで、このギターの種類みたいなのについて、あまりこうはっきりしない方も結構いらっしゃるのかなと思って、こんな話をしてみようかなと思った次第でございます。もしよかったら参考にしてみてくださいませ。すでにそんなの全部知ってるぜという方もいらっしゃるかもしれませんが、割と初心者の方とかは結構曖昧なところも多いと思うので、ぜひ参考にしていただけると嬉しいなという感じでございます。それでは、まず行ってみましょう。大元にギターという種類がございます。で、ここからその家系図みたいなのを書いていきますと、まずこのギターという種類、2つぐらいに分かれます。1つがエレクトリックギター、エレキ。で、もう1つがアコースティックギター、アコギ。こんな感じでしょうか。ギターの定義というのは、基本的に弦が6本あって、で、チューニングが E、A、D、G、B、E になっていて、みたいな感じの定義でございます。で、エレキとアコギの違いは何かというと、簡単に言うと、エレキギターはアンプから音を出すことを前提で作られているギターという感じです。別にアンプから音を出さなくても生音でも鳴らせることは鳴らせるんですけれども、あんまりかっこよくないというか、それは想定してない。どっちかというと、アンプからこうギャイン、ボン、ダン、ガホーってやったほうがかっこよくなるように作られているのがエレキギターということです。それに対して、アコギというのはアコースティックという名前の通り、アンプとかを使わず、生鳴りを重視して、普通にこうバーンと弾いたときに、いい音が鳴るように設計されているギターという感じでございます。ちょっと変則的にアンプにつなげられるアコギもあったりとかするんですが、ちょっとそれは今は置いておきます。アコギは置いておいて、エレキの方をまず攻めていってみましょう。エレキというのはアンプから音を出すことを前提で作られているギターだと。それはまあよしとして。ここからまた3つぐらいに分かれます。1つがソリッドギター。もう1つがセミアコ。もう1つがフルアコですね。フルアコ。こんな感じの種類に分かれます。ソリッドギター。あんまりちょっと馴染みのない言葉ですよね。ソリッドギター。なんだ、すげえ、尖ってんのかみたいな。なんかエッジが効いてんのか、こんちくしょうって感じですけれども、ソリッドギター。簡単に言うと、全く空洞のないギターという感じです。なので、こういうレスポールタイプのギターとかも、これもいわゆるソリッドギターでありますし、僕がいつも使っているような、こういうストラトタイプのギターも、これもソリッドギターっちゃソリッドギターです。ソリッドギターといえばじゃなくて、普通にソリッドギターです。普通にソリッドギターです。なので、ストラートとかレスポールとか、なんかムスタングとかジャズマスターとか、なんかジャガーとか、そういったものはこのソリッドギターの下に来るカテゴリーという感じでしょうか。それぞれの機種名、ソリッドギターとしての機種がそれぞれあるという感じです。で、次、セミアコに関して。このセミアコというものに関して、セミアコースティックギターって何だろうかってなると思うんですけれども、セミアコースティック。セミアコースティック。平たく言うと、ギターが半分くらい空洞になっているギターという感じです。ギターが半分くらい空洞になっているギター。実際にそのセミアコを見てみますと、これとかセミアコでございます。ここにその F ホールっていうその穴があって、これなんか普通に空洞になっているんですよ。こっち側も。真ん中にセンターブロックっていうその、ね、でっかい木がバーンと通っていて、そのセンターブロックの両脇側が、この空洞になっているという感じでございます。こういうのがセミアコっていうギターでございます。よいしょっと、よいしょっと。で、セミアコと似ているものとして、セミホローっていうのがあるんですけれども、セミホローボディとか、このギターがあったときに、バーッとあったときに、その半分が空洞って言ってるんですけれども、セミアコの場合は真ん中にセンターブロックがこうガツンと入っていて、この両側が空洞になっているという
パターンの場合のギターです。でも、それに対してセミホローっていうと、こっち側にガツンと木が入っていて、こっち側が空洞になっているという感じで、こう半々で分かれているギターという感じですね。代表的な機種でいうと、フェンダーの新ラインとか、あとグレッチの一部の機種とかだったりとかするんですけれども、セミアコとセミホロ、少し似ておりますが、そんな違いになっております。で、もう一つ、フルアコの場合。フルアコの場合は、よいしょ、トイ。こんな感じで、ちょっとこう大きいボディになっているものが多いんですけれども、中にセンターブロックとか入ってなくて、もう完全空洞になっているものでございます。なので、この F ホールからちょっと中を覗いてみると、普通に奥の方まで見えるようになっているんですけれども、まあ、こんな感じの形状のギターでございます。アコースティックギターという感じでございました。なんとなく分かっていただけましたでしょうか。アンプから音を出す前提で作られているギターをエレキというカテゴリーとすると。で、そのエレキギターの中でも、空洞が全くないものをソリッドギター、半分空洞になっているもの、もしくは一部が空洞になっているものをセミアコ、マックス空洞になっているものがフルアコと呼ぶという感じでございます。まあ、それぞれ音色の違いについては、ちょっとこれを話し出すとキリがないな。ざっくり言うと、これだとすごく硬い音がします。で、これだとちょっとふくよかな音がします。これ丸い音がします。そんな感じでございます。なので、まあ、ロックとかやるときには、その丸い音とかふくよかな音よりも、もう硬い音の方が歪みのノリもいいですし、ハウリングとかも起きにくいので、ソリッドギターを使うことが多い。で、ジャズギターとかに関しては、歪ませたりとかもしないですし、どっちかというとその、このふくよかな、こう、なんかエロティックな感じの音色の方がマッチするので、セミアコを使ったり、フルアコを使ったりというような感じです。ちょっと余談ですが、こういうタイプのギター、まあ、これはセミアコなんですけれども、こういうタイプのギターと、まあ、さっきのフルアコみたいなのを見比べたときに、大きさでセミアコ、フルアコを見分ける方、たまにいらっしゃるんですけれども、大きさではないです。センターブロックが入っているか入っていないかという感じです。なので、この薄さで、この大きさで、一見、あ、セミアコかなと思っても、実はフルアコだったというギターも中には全然あるので、大きさで判断しないように気をつけてくださいませ。普通にこう、ね、ギターを見たときに、あ、あれセミアコでしょなんて言ってしまわないように気をつけてください。いやいや、これフルアコだよ。いや、この大きさセミアコじゃんよつって、恥をかかないように気をつけてください。とりあえず、エレキギターに関してはそんな感じでございます。次、アコギ。アコギに関しては、またこれいろんなカテゴリーがあるんですが、とりあえず僕の中で2つに分けていいかなと思っております。ごめんなさい、ちょっと人によっては違うぜってなるかもしれないんですけども、僕の中ではこんな感じ。1つは鉄弦のギター、もう1つはガットギター、ナイロン弦ってことですね。この2種に分かれると言っていいんじゃないかなと思うんですが、どうでしょうか。鉄弦というのは、その名前のとおり、鉄でできた弦のことでございます。まあ、フォスパーブロンズとかって言ったりとかするんですけれども、基本的にブロンズ系の合金で作られている弦を使ったギターが鉄弦。まあ、いわゆるそのフォークギターとか、なんか小袋をゆずとかって言ったときに思い浮かべるギターは大抵鉄弦だと思っていただければ OK です。で、この中でもその、なんだろう、ちょっとこれはマニアックかな。まあ、そのフォークがあったりとか、そのジャンボがあったりとか、なんかニューヨークスタイルがあったりとかって、なんかいろんなカテゴリーがあるんですけども、まあ、ちょっとこれは省きましょう。まあ、鉄弦のギターがあるということです。で、ガットギターと、ナイロンギターとも言うんですけれども、これのカテゴリーとして、クラシックギターがあったりとか、あとフラメンコがあったりとかするような感じです。同じナイロンだから、まあ、同じガットギターといってもいいっちゃいいんですけれども、クラシックギターっていうと、やっぱりこういう風貌が多いですよね。ちょっとチューニングはあれですけれども、そのトップ材とサイド材とバック材がちょっと別々のものが使われていて。で、結構その指板もなんかこの硬い、
硬い素材が多いかなというような感じでございます。で、飛行機様が。で、それに対してフラメンコギターというと、まあ、こういうものが多いです。トップ材も、サイド材も、なんかバック材も、結構この音の立ち上がりの良い素材が使われていて、で、なんかこうオレンジ色のものがすごく多いような感じです。で、こう単板とかで作られているものが多くて、ガットギターじゃないや、クラシックギターに比べると。というよりも音の立ち上がりがいいギターという感じですかね。で、フラメンコの場合はこういうゴルペとか打ったりとかするので、ゴルペイダーと呼ばれるこのすごい薄い透明のプラスチックが貼ってあったりとかするような感じです。まあ、フラメンコとガットに関しては、フラメンコとクラシックに関しては、まあ、これは同じと思ってもいいんじゃないのかなという感じでしょうか。まあ、そんな感じで、エレキギターにおいての種類、アコギにおいての種類を、まあ、軽くざっと説明をさせていただきました。まあ、本当に、ね、もっといろんな種類があるんですけれども、ちょっとやっていくと、キリがないので、ちょっとこの辺にしておこうかなという感じです。だって、マカフェリギターって聞いたことありますか？マカフェリ。どっちかというと、カテゴリーとしてはこの辺に入ってくるんですけれども、マカフェリ。なんか、多分マニアックだと思います。ジプシージャズやらないと、マカフェリという単語は出てこない。そのぐらいマニアックなギターなんですけれども、まあ、こんな感じでそのマニアックなところを探していけば、まあ、すごいたくさんあるわけですよ。なので、ちょっと、詳しくは省きます。そんな感じで、とりあえずまとめるとすると、ギターがあって、その2つにそのエレキとアコギがあって、で、エレキギターの場合はソリッドとセミアコとフルアコがあって、セミホローなんていうのもある。アコギの場合は鉄弦とカットで、まあ、いろいろこう分かれて、その下でこうボロボロっとあるというような感じでございます。なんとなくわかりましたでしょうか。で、あと最後にごめんなさい、もう一つは、エレアコという言葉がございます。エレアコ。エレアコ、エレキでもありつつ、アコースティックでもありつつ、どっちやねんという感じなんですが、エレアコというと、このアコギの、もうどのカテゴリーのギターでもいいんですけれども、アコギのこのそれぞれのカテゴリーのギターに、ピックアップとかをつけて、アンプから出力できるもの状態にしたものを指すことが多いです。なので、普通のこの鉄弦のフォークギターとかにピックアップをくっつければ、まあ、エレアコのフォークということになりますし、エレアコのマカフェリみたいな感じになるわけです。で、まあ、人によっては、このクラシックギターとかフラメンコとかガットギターに関しては、エレガットとかって言ったりとかするんですけれども、まあ、エレガットでもエレアコでもどっちでも通じると思います。エレガットとエレアコ、まあ、ほぼ同じような感じで使っていただいても大丈夫なんじゃないかなと。ただ、当たり前ですけれども、こっち側のギターに関してはエレガットとは言わないです。こっちはエレアコ。でも、こっちに関してはエレアコとも言うし、エレガットとも言うというような感じです。なんとなく謎が解けましたでしょうか。それでは、今回はなんかいろいろとベラベラと長くギターの種類についてお話をさせていただきました。少しでも参考になれば幸いでございます。それではまた違う動画でお会いいたしましょう。さよなら。